それでは早速お呼びするわよ。どうぞ。いやーすごーい、足立ちゆみちゃんが来てくれたよ。お久しぶりでございます。ゆみちゃんに前回出ていただいてから、はい、もう1年以上が経ちました、信じられない。そう、もう時が経つのは早いということで、ゆみちゃん今日今すっぴんじゃない？この状態で登場していただいてるのになんだか若返ってる印象なんですよ。本当にゆみちゃんを見て本当に今日思ったのが、人間というのはね、やっぱり老いというものに寄り添っていかなければいけないと思うんですが、ゆみちゃんを見てやっぱり若返るっていう概念、それを持っているとどんどんフレッシュになっていくんだっていうのを感じるんですよ。本当に、なんでだろうね、不思議。いやこれ生き様ですよ。不思議じゃないの。40超えたら生き様が顔に出る、そうだね。そう、これはもうゆみちゃんの演技を見てても もちろん分かりますし、日常生活でも分かるんじゃない。充実してるしね、なるほどね、そこなんですよ、ね、もう充実していると生き生きしてくる、生き生きしてくるとエナジーが満ち溢れることによって若々しい印象になる。そうなるとやっぱりメイクアップの仕方も変わってくるんじゃない。今までのだと合わなくなってくるなみたいな時期が来て、よりそぎ落としていく方向に行ったりとか。なるほどなるほど。でもちょっと遊んでみたかったり。なるほどね、20代の時も違うし、30代の時も違うし、40代になってからも違う、セレクトする商品だったりとか、もちろんね、つけ方とかつける量も変わってくると思うの、でやっぱ40を超えますと年相応だったりとか、なんかこう万人受けとか、なんかそういうところになんか落ち着いちゃうのよ。そうだよね。そう、でも今日はね、大人可愛い、そう、可愛いは絶対忘れちゃいけない。そうだね。そのね、メイクを提案したいと思います。わ、素晴らしい。そうなの、目指したい。そう、軽やかにね、可愛らしくも生き生きした印象だったりとか、なんかこう充実してる印象になるっていうところもメイクアップで作ることができるので、そこで今日いろいろ伝授したいと思います。わ、楽しみ。そう、ということで早速ですよ。もう今日はシンプルでありながら、すごく簡単なテクニックでご紹介したいと思います。いいね。今日はファンデーションレスでコンシーラーだけ仕上げていきたいので、そう、そんなことでいいの？いいのよ。下地で少し高貴な印象、プチラグジュアリー、それを作っていこうと思います。わ、そこで使っていくのがこちら、スックのザ・プライマーというですね、これね、下地なんだけど、透明感とですね、立体感がすごい綺麗に出てくれる下地でね、透けた肌になりながら、本当だ、そう、見て、肌が透けるの、もう全然変わるね、すっごい綺麗でしょ、そう、これをまず使うことによって、お肌の透明感をグッと上げていきます、そうすることによって、シンプルなコンシーラーテクニックだけで肌が成立するようになる、そう、これ早速つけていくわよ。お願いします。まずはこちら、そういうファンデーションブラシにこちらをつけていきますね。ビューティースポットはこの、ね、三角ゾーンと言われるところ、ここがしぼんでくると老けて見えてしまいますので、つけていきますと、見て、ふっくら柔らかい頬になったの分かります？そう、逆側もいくわよ、逆側もこのビューティースポット、もうここが一番明るく透明感が高いと、お顔全体の印象が、ね、若々しく見えるですね。そうよ、だんだん年齢重ねるとちょっとね、くぼんできたりしちゃうから。そうなのよ。この T ゾーンももちろん、とにかくね、明るく中高美人を狙っていきますよ。はい。そう、そしてこれね、お口周りもくすみますでしょ、そう、そう、だからお口周りもこうやってね、こう乗せまして、で顎にこう、で口周りもくすむから、こういう感じでやるとね、薄く乗せただけで、ね、すごい透明感が出ます、こんな感じ。うわ、本当だ、すっごい綺麗な明るさ。そうだね、カジュアルすぎないで、すごく抜け感と透け感があるのに、ちゃんとした感出ると思う、すごいふっくらしたけどみずみずしさもあるし、そうなの、しかもこれ引きで見てみて、よりみずみずしく見える。本当だね、すごいでしょ。すごい、そう、でも下地の時点で肌のみずみずしさや透明感や、その立体感をつけていくのね。そう、肌に自信が持てるみたいな。素晴らしい、もうその通り。でこの後に使うコンシーラーが素晴らしいな。こちら、ウプトパーフェクトベースパレットというですね、コンシーラーとハイライトが一緒になってるやつなの。ねえ、すごいでしょ。すごいね。これ誰のブランドかしら。誰だろうね。もうこれはユミちゃんがですね、はい、本当にもう時間をかけてね、作られたコンシーラーパレットになりますので、いや今回私ね、使わせていただいて素晴らしいなと思ったのが、その顔の中のくすみや赤みというのを補正してくれるこのオレンジのカラー、そして肌色のベージュに、なんと練りのハイライターがセットになってるんですよ。これね、天才です。本当？そう、嬉しい。というのは、ツヤ感とこのパールの感じがですね、光で飛ばすっていう効果を自分で調整できるっていうのが素晴らしいと思ったの。そうなの、なんか混ぜて使ってもらってもいいし、ポイントでそれ
それぞれ使ってもらってもいいし。なるほどね。下地で程よく仕上げた時にですね、指で簡単にこれだけで仕上がっちゃうというのか、カジュアルにね、なんかいい感じ、そこに落とし込むためには超優秀なパレットになります。目の下のクマ、そして小鼻の周りの赤みが少し残っております。時間経つとですね、おそらくゆみちゃんもですね、まぶたがくすむと思います。そうなの、くぼむでしょ。くぼむ、もう夕方になってくると、ね、わかります。色で補正プラス明るさ、光をプラスすることによって時間の経過でも目元が若々しくキープできるというですね、素晴らしいセッティングになってるんですね、なのでまずこれ指で簡単に、はい、しかもこれさ、美容効果すごい高いから。そうなの、これ指で温めるとさ、とろっととろけるでしょ。そう、乾燥しないっていう、ねうん、コンシーラーって乾燥してきたり、もしくはなんかちょっと油っこくてよれちゃったりするじゃん。なるほど、そのどっちもを改善させたかった。なるほどね、でもこれは自分のために作った感じでしょ。そう、うわさすがなのよ。だからわかるの、私も同世代だから。なんかね、いや同世代での悩みっていうのはさ、大体似てるもんじゃない。そうだね、それに対して寄り添ってくれるコンシーラーパレット、このオレンジとパールをミックスしたものをですね、トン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 としただけで、見て、指の手の温熱でトントンするだけでしっかりフィットしていきます。フィットしていくので、この後ですね、スポンジ使わなくても指だけで見て、すっごい綺麗にフィットしてると思わない？目元に明るさ、そしてオレンジが入っていることによって陰影感を損なわないんですね。オレンジのカラーがしっかりこうやって色味は出るんですけれども、トントントンってやっていくうちにですね、色がとっても馴染んでいきます。すっごい綺麗にフォローされたのに、すごく透明感と立体感出てますよね。そう、今日のゆみちゃんの状態というのは、ほらクマがね、今日少しだけお疲れ気味。そうなの、そう、忙しくて。そうなんですよ。今日ね、ゆみちゃんちょっと疲れ気味ですので、いつもよりクマが強いんです、なのでそういった時には、オレンジプラス光の力で飛ばしてしまう、そう、そういう感じで濃度を調整するの。なんか透明感もあるけど、しっかりカバーもできてるし、そうなの、でも厚塗りにならない。そうなの、素晴らしいんですよ。素晴らしいです。そう、人によっては、そしてクマの濃度によっては、オレンジだけだとオレンジが強く出てる場合があります。なのでその上からこちらの肌色のカラーです。この肌色のカラーに、こちらのパールをミックスしますね。ここの部分、この VT フォスポットがですね、丸みがあると若々しい印象に見えます。トンと置きます。置きましたら、ここにトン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 と広げるんですけれども、明るく美しくなるからといって、これブワーッと広げてはいけません。大人こそ欲の抑制、こういう感じで小さな三角を描いて、少しくぼみがあるなっていうところだけにトントントンと乗せていきます。こうしますと、ちょっと右と左に比べて、こちらの右側が頬がふっくら上がった印象になりますよね。本当だ、全然違うでしょ。全然違 う, う、なんかここがふっくらしたことによって、こっちもなんか引き上がったような印象になるね。 なぜならば、頬の中心が明るくふっくらすることによって、ここの部分がシェードで落ちるんですね。シュッと逆側もいきますよ、はい、ちょっとだけみずみずしさをプラスしたいとき、そして透明感をプラスしたいときはパールもミックスです。へこんでるなと思うところに、まずファーストタッチ、こういう感じです。ここからトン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 と広げるんですけれども、へこみの部分だけでとどめとくんですね。膨らんでるところまで広げないというのがポイントです。ちょっとゆみちゃん見てくださる、わー、すごくポジティブな感じも見えな、本当にすごいでしょう、なんか幸福感が増してるね。そうなの、いろんなことがすごく楽しくて、人生がすごく今より豊かになってるでしょ、その状況が私にとって今ね、これパーッと来てるんですよ。だから私もそうしなきゃって使命、すごいね、すごいんです。そこまで考えてメイクするってやっぱ楽しいね。楽しいの、そう、これがですね、このパレットでもね、できちゃうんですよ。まぶたに行きたいんですけど、目を閉じていただきますと、こちら大体の方はですね、アイホールの上のくぼみ、このくぼみの部分がですね、影が出てくるんですね、影が出てきますと、ちょっと疲れた印象に見えてしまうのと、アイシャドウが濁ってしまいます。なのでここの部分にですね、肌色とパールミックスしたものをですね、このくぼみのエリアにポンと乗せます。今明るくなりました。このくぼみのエリアに乗せていただきましたら、ここをですね、トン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 と明るくしていきます。全体に乗せますと目が小さく見えてしまうのと、厚塗りに見えてしまうんですね。くぼみのエリアだけトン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 、こうすると若々しく見えません？こういうのをやるとのっぺりした印象になっちゃうから、陰影は残しつつ、そう、でも陰影が残ってるのはですね、パールをミックスしたからです。あ、そうなの、みずみずしいでしょ、うん、そして塗った感ないでしょ、ない。そうなの、ミックスの方法はトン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 繰り返すだけ。このままつけていただいてもいいんですけれども、手の甲で一度ですね、こういう感じになじませるとどれぐらいつくかなっていう確認をします。これをまぶたのくぼみ、もうこちらです、ここにファーストタッチ、トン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 と広げていいのは、黒目の真ん中の半分までです。そしてこの彫りの部分を取っていきます。そしてついでなんですけれども、今度はですね、薬指の腹でつけましたが、今度は小指の腹です。小指の第一関節の腹を使って、肌
色、パールをミックスしていただいたら目尻3分の1です。結構影がある方いらっしゃいます。そう、この部分もですね、こちらをトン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 と乗せていただきますと目元がね、とっても明るくなってくれます。目元もリフトアップする効果がありますので、この3分の1のところだけにミックスしたものをトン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 と乗せていきます。間違えてはいけないのはですね、これをふわーっと広げてしまうこと。広げてしまいますとシワに入る可能性がありますので、目尻3分の1の三角ゾーンのみだけにトントントンと留めるというのがポイントです。ちょっとの量、そして指を描いただけなんですけれども、目元の印象とてもフレッシュに見えますよね。ほんと最近この目尻のもたつきが気になってて、なるほど。でもどうやってそれをカバーしたらいいのか分からなかったんだけど、自然ブラシを使わなくても指だけで簡単にこうやってコントロールできますので、あとはポイントなのはやっぱりパールをミックスするっていうことが、少しコンシーラーの濃度を薄めて透け感をプラスできたということですね。毛穴がない方は指で OK、 けれども毛穴がうっすらでもあるという方はこちら創業マルチフィンガーブラシ、このブラシに取っていただきまして、これをですね、今度はパールなしです。そう、毛穴にパールは絶対 NG。 凹凸がある毛穴というのはですね、ノンパールタイプのもので対応していただきますと綺麗に隠れます。小鼻の周りをこういう感じでちょっとくるくるくるっていう感じ、そう、これは行ったり来たりを繰り返しながらくるくるくるっと回していただきますと綺麗に毛穴が消えてくれます。もうこれぐらいで OK。 え、そう、そしてついでにね、もうお口周りもいっちゃいますよ、うん、もうブラシに薄くついたものをこの口周りだけスッスッスッ、こうするだけで見てフレッシュ。小鼻はもう悩みだったんだよね、うん、このちょっとカバーしすぎるとここに溜まってきちゃう、確かに確かに、そう、それがすごく気になって、なるほどね。そう、指でやっちゃうとね、結構ちゃんとついちゃうので、うん、そういった時には溜まりやすい方はこういったブラシを使っていただいて細かくやっていただくと薄付きなのにちゃんとカバーしてくれます、うんうんうん、そしてカバーしすぎないっていうのがポイントです、うん、毛穴というのはですね、あるのが当たり前なんですね。なので毛穴がないっていう形にしますと隠蔽感が出てしまうので、うん、毛穴がいい感じに見えるっていう状態、うん、そう、それが一番美肌に見えるんですね、うんうん、口周りもやっぱりちょっとくすんでると、うん、口角が下がって見えるから、うん、そうね、わかります。そう、もう絶対に口角が下がってみると不幸そうに見えてしまう、うん、疲れて見えてしまうので、うん、真顔が笑顔に見えるように、うん、そう、これがとても大切よね。そうね、そう、これで今もうベースメイク今完璧な状態に見えておりますよね。 100% ではなく 80% 仕上げ、うん、そう、部分的にはもうちょっとカバーをしたいかなっていう目の下のね、ふんわりした影、そしていろんな影ありますけれども、この影というのはメイクアップをしていく際にですね、どんどん生かされる形になりますので、ベースメイクというのはマックスでも 80% 仕上げ、ここまでに仕上げていただきますと、とてもいい感じの抜け感を引き出すことができます。しかしですね、これも時間の経過で内側から油分や皮脂が出てきますので、パウダーのセッティングっていうのが必要になります、うん、そう、そこで使っていくのがこちら、アディクションのですね、ルースパウダー。そう、このルースパウダーをですね、ちょっとだけつけます、はい、いっぱいつけない、その加減が難しいんだよね。そうなのよ、そういった時はね、こうチークブラシを使うんですよ、うん、そう、大きいフェイスブラシだといっぱいついちゃいますので、うんうん、これね、蓋とかでこうやって調整していただいて、大人というのはですね、全部にかけるんではないんですよ。崩れやすいところだけに乗せていき、ツヤを残したいところにはそのままつけられていくんですね、うん、おでこ、D ゾーン、そして小鼻の周り、そしてお口周り、もう一度取っていただきましたら、二重のラインの部分とこのラッシュラインにふわ、こちらも二重の幅のところにふわ、ラッシュラインふわ、これ蓋開けて OK。 そしてもう一個やっていただきたいのがね、先ほどのマルチブラシにパウダー取っていただきましたら、さっき三角ゾーンにのせましたよね、うん、三角ゾーンの時にトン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 、三角ゾーンのところにトントントン、そしてブラシに余ったもの、これで下まぶたふわ、下まぶたふわ、軽くです。もう大人の下まぶたはしっとりしてて、そう、止まない。本当そうだよね、そうなの、見てしっとりしててほしい。でもしっとりしすぎちゃうとシワに入っちゃったりとか崩れちゃうので、うん、そうだね、パウダー絶対必要なんですよ、大人は超少量。パウダーも加減がね難しいけど、これぐらいでいいのか。そう、これぐらいなんだけれども、今足りないなぐらいがちょうどいいのがね、うん、この後アイメイクでいくでしょ、うんうん、でカラーメイクでいくでしょ、うん、要所要所でパウダーちょっと足していけばいいの。あ、そう、なるほど、だから完璧にしていかない、はいはいはい、そう、それってもう大人の人生と一緒、最終的に 100% 自分が満足すればいいんですよ、うんうんうん、こうやって人生を楽しんでいくんだなっていうのを本当最近感じるんですよ、うんうんうん、ゆみちゃんもそうじゃない、うん、もうすごく感じてる、うん、なんか若い時よりも年々楽しくなってるっていうのが、うんうん、すごいこう自分が重ねてきたことの結果かなと思うから、なるほどね、うん、楽
ごくしんみり感じる。すごい今のメッセージ。次がですね、アイシャドウに行きたいんですけれども、今ねパーセッティングしてからでもちょっとお話ししてたじゃない、これ今作戦なんですよ。そう、今お話してる間にもパウダーがどんどん馴染んできます、そして大人のパウダーというのはですね、つけるとやっぱり粉っぽさがちょっと出るんですよ、なのでこの後にやっていただきたいのが、今ちょっと全体をですね手でこういう感じで、そう一回こういう感じで包み込んでいく、そうするとぬっとぬくもりでしっかりフィットしてくれるんですね、ぬくもる感じた後にはですねやっぱりぬくもりから、そこで使ってかシャドウがこちらでございます。ウプトアイカラーパレットの02のメルティーメロンというカラー、これがなったどこのブランド、ウプトさんですよ。すごいじゃないこれ。すごいでしょ、ね、これはですよ、たまげたカラーセレクトですよ。これだってつけるだけで、温かさだったりとかぬくもりだったりとか大人かわいいが手に入るんですよ。そうなの、そういう計算で作ってるんですか。 それを目指して作りました、これすごいですよ。ゆみちゃんはいつもどうやってのせる？カラーのせて、でちょっと明るさが欲しいところにパールのせて、でラメは目尻だったり、あと真ん中なるほどね、してる3色だから一通りのやり方だけでしょと思ってらっしゃる方いると思うんですけれども、今日は違うの、大人かわいいにプラスして若々しさ、そうか、時間の経過が綺麗、ここを狙っていきたいので、まずこの明るいパールを使います。はい、まずはこちら、ブレンディングブラシでございます、パール取っていきましたら、これをどこに使うかというと、先ほどコンシーラーを入れましたくぼみの部分、この部分はですね少し明るくしておきますと目元が若々しく見えます。全体を明るくしたいと思うんですけれども、もうそこは我慢して目頭のこの部分だけ明るくしておくの。ああ本当だね、 そこだけパンと明るくしておくと、なってる、そう時間の経過でその部分で曇ってくるじゃない、それがこのパールのせとくと経験できるの。本当に疲れた感じがちょっと一気に飛んでったね。そうなのよ、深みのあるくすんだ目元に対してもこのピンクのからのせても濁らないタイプになっておりますので、とてもね使いやすいんですね。マットのピンクを全体に広げていきたいと思います、これね見てスーパーナチュラルなんですよ、こういう設定で作ったの。そうなの、設定が欲しくて、すごいわよ。これって締め色に見えるじゃない、なんかマットだしね、でもこれがまぶた全体にのせてもこんな透けたピンクになってくれるから、それこそ大人かわいいのベースになるんですよ、まずこの際の部分にですねスッスッスッスーと入れていきましたら、二重の幅のところまでにこうやってピンクの色を入れていきます。これをですねやってはいけないのはですね、アイホールのところくぼみまでやってしまいますと、せっかくまぶたのくぼみをですね明るくしたのにですね逆にくぼんで見せてしまいますので、マットを乗せていいのはこの二重の幅ラインまで、で幅ラインまで乗せましたら乗せっぱなしはちょっと不自然に見えますよね。なのでここでやっていただきたいのがですね、ブレンディングブラシにこのパールをもう一つ取ります。二重幅のここ、ここの幅のここに乗せていきます。おそう、そうしてこのまま横にワイパーワイパー、これを繰り返すだけでふわーっとこのマットカラーがですね綺麗なグラデーションになってくれます。このままエクボミのとこまでスーッといきますと、まぶたに透明感が生まれてくれます。すっごい綺麗じゃない、もうこのぬくもりと奥行き、このねウプトのパレットでしか出せないわよ、見てすごいんだから。あ、本当だ、すごくないわざとらしくないしね。そうでもゆみちゃんはさ、このマットから乗せるって言ったじゃん。そうなの、そうそうすると結構がっつり色を入れられるんだけど、でもなんか割と強い目元になっちゃうから、もうちょっと優しさが欲しいなって思う時ある。なるほどね、そういった時はこのパールミックスしてあげるといいのよ、そうなんだ ねこれすごいわよ。下まぶたもいきたいと思います。私ね、大人の涙袋メイクっていうのは絶対やっていただきたいんですよ。そうなの、大人もやっていいの？それやっていいのよ。というのはですね、下まぶたというのはホルモンタンクって言われております。そう、ホルモンが満たされてる人っていうのはですね、下まぶたがぷっくっとしてるんですね、大人が作れるのがこのパレットなの。すごいのよ。でもやっていただきたいのがですね、このパレットだけではなく、もう一度こちらのコンシーラーパレット、こちらに戻ります。細いブラシに肌色とパールをミックスします。大人の涙袋というのは目頭から目尻までは絶対 NG です。やっていただきたいのはここの部分にこういう感じで黒目のちょっとオーバーしたところぐらいまで、うっすらです、黒目の下の部分にスッとしていただきますとふっくらになりますよね。でこれだけでももちろん素敵なんですけれども、この上に先ほどのこちらのアイシャドウを重ねていくんですね。同じこちらの細いブラシにですね、こちらのパールカラーを取っていきます。先ほど入れましたこちらコンシーラーの上にふわーっと重ねると、ちょっとだけ明るさが強く出ます。大して変わんなくて大正解です。なんだか下まぶたの涙袋の質が良くなったなっていうことです。こっちコンシーラーとパールだけで作った涙袋も素敵なんだけれども、こちらのアイシャドウのハイライトを乗せたことによって上質感が出ます、そして大人かわいいはですね、これピンクのアイラインを入れていきますよ。
え？そう、こちらアイラインブラシにですねピンクを取っていきます。入れていいのはですねこちらラッシュラインと言われるですね、先ほど今涙袋を作った上の部分にピンクのラインを描いていきます。こちらはですね高発色ではないのでちゃんと乗せて OK なのでぼかす必要ないんですね。これが天才だなと思って、このラッシュラインのところにこういう感じでわーっと、すっごい自然ですよね。ピョンチョンチョンと乗せただけなの。見てピンクのアイライン、可愛くない？そう、可愛くて目力がちゃんとついてくれる、うんうんうん、そして下まぶたまでちゃんとメイクしてあげることによって可愛らしさ、うん、そして人中短縮効果、本当だ、いいでしょう、すごい、そうなの、そう、これあなたが作ったアイシャドウパレット、私が作った、そうなのよ、まさかの、すごいでしょう。こういう使い方ができるということです。ゆみちゃんは自分の中での美の概念、メイクアップの概念でこちらを作ったんですけれども、うん、他の私のスパイス、他の概念をプラスすることによって、はい、新しいスタイルが作れるということなんですね。付け方、乗せ方によって全く違った表情になるということ、うんうんうん、そしてまだ終わってない、あなたまだ2色だけ、もうちょっと綺麗になりたい、もうちょっと美しくなりたい、もうちょっと輝きたい、もうちょっと華やかさが欲しいという人にはこれ、薬指に取りましたら黒目の上にポンポン乗せたら、まず薬指に乗せましたら次小指でちょっとぼかす、ここにラメが溜まってる印象を出すとですねちょっと若々しく見えすぎてしまいますので、うん、ポンポンってつけましたらちょっとこれをぼかしてあげる、トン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 と、まず薬指で置きます。ここから何もついてない小指の腹を使ってスッスッスッってこういう感じでちょっとぼかしていきます。こうすると美しい華やかさ出ましたよね。本当だ、溜めないでポンって乗せた後にちょっとポンとぼかす、うん、おーすごいね、控えめなのにすごく綺麗、すごい品がある感じ、そうなのよ、上まぶただけじゃなくてやっぱり目頭にもつけていきます。細いブラシにこちら取っていただきまして、大人の目頭というのは光らせすぎてしまいますと少しだけ下品な印象に見えます、うん、なので大人のまぶたのラメ使いというのはですね、目頭はこのくの字のところにですねちょっとだけ軽く乗せるのがポイントです。くの字にちょんちょんちょんとつけていただくと、見てまるで一粒ダイヤモンドのジュエリーのように、すごいんだからゆみちゃん見て , 笑いをこらえてる、すごいのうわすごい素敵じゃない、ね、そうこれね近くで見るとほのかじゃない、引きで見ると本当に一粒ダイヤモンドみたいに見える、ほんとだ、あやすごくない、本当すごい、ちょっとなんか魅惑的にもなるね、そうなのよ、いいね、そうよ私たちの世代はちょっとしたミステリアスが必要なんですよそうだね、そう奥では何を考えてるのかしら実は笑ってるけどその裏ではちょっともしかしたら何か抱えてることがあるのかしらそういったものをですねちょっと秘めさせるっていうのがですね大人のスパイスそう私はいつもそうやって言ってるんだよ、分かりますでしょアイメイクもねなんとなく今ふわっとなってるからね、これでもうちょっといきたいと思いがちなんですけれども、これで OK、 もう次のプロセスです。そう先ほど言いました物足りなさぐらいでちょうど次、うん、そう次はですねマスカラでございます。もともとまつげが上がってらっしゃる方はそのままつけてもいいんですけれども、大人のまつげというのは下がってる方が多いです。なのでそういった方はこういったビューラーを使って上げていきます。根元をキュッキュッキュッと上げていただいたら斜め45度を狙うのがポイント。こうすると今お目ん玉キラ変更になったの分かりますでしょう、キラキラキラっと、年齢を重ねますとね潤いというのが、ね、失われていくんですけれども、斜め45度に上げることによって光のキャッチ、そう光が入ることによって今目がキラキラ見えてますよね、本当だね、うるうるしてる、さらにうるうるさせる方法があるのよ。ここで使っていくのがこちらメイベリンスカイハイのこれね月影ブラックっていうカラーなんだけれどね、でこれね大人のまつげにすごくいいのがね、根元からさっと溶かし上げるだけなんだけど、さーっとこういう感じで溶かし上げていきます。こういう感じでさっさと上げていただくと、すっごい綺麗なセパレートとともに、あなたこれネイビーカラーだからすっごい透明感上がってるの見て、あ黒じゃなくてネイビーカラーなの、うん、浮いてないでしょ、締まるけど、うん、でも柔らかさは失ってない感じですね、そうなのよ、でこれでね、うん、まつげは、うん、まずさらっと上げていただく、うんうん、そしてこれに、ね、下まつげも乗せることできますので、はい、下まつげに、はい、下もさらっと溶かし上げる感じで、普通のまつげはしっかり45度45度っていう感じ、うん、そうこれで今ねワイドに広げていきました、生き生きするでしょ、うん、もうここまでで目力ついたと思うんですけれども、うん、ここからブラックのアイラインでインサイドにね点点点で入れて生命力をプラスしていきます、うん、そうメイベリンのこちらのリキッドアイライナーで点点点点っていう感じで埋めていきます。そして目尻は少し5ミリ出す感じ、ちょっと5ミリ出して、あそう
引いたっていう感じしないで、うん、生命力だけ出したの、うんうんうん、そう、なんかべったりわざとらしい感じじゃなくて、そうなの、目元はもうこれで完成、うんうん、ここからアイブロウですよ。生命力だったりとか意志の象徴になりますので、うんうんうん、ここで少しだけ今の印象よりもちょっと強くしていきます。そうすると今ね目元が少し強いなって思ってらっしゃる方もいると思うんですが、うん、アイブロウがプラスされることによってアイメイクがちょっと弱く感じるんですね。そう、そういう効果があるんだ。バランスなんですよ。なるほど、そうなの。じゃあここで使っていくアイブロウがレスターになったこちらでございます。ウプトアイカラーパレットの03テリーココ、はい、そう、これがだったまた上手なんですからねこれアイシャドウなんですけれどもね、うん、でもアイブロウにも使えるって設定、そうね、ね、うん、これねちょうどいいのがですね、このテディココのカラーがですね、うん、どんな眉毛の方にでもすごく相性のいいですね、自然なブラウンになりますので、うん、これで眉毛を描いていくと自然な眉毛になってくれるんですよ。でこれで描いていくわよ。こちらアイブロウブラシに取っていただきましたら、まずは眉尻の、こちらないところからスーッと描いていきます。でこのまま眉頭に向かってこういう感じでスーッと全体を引いていきます。パウダーなんですけれども、ちゃんとマットカラーでふわっとしかつかないので、ちゃんと眉毛を描いていただいてもですね、こういう感じで見て、ちょっと長くしたの、超自然だよね。超自然、そう、もうさすが先生というのはですね、ゆみちゃんの髪色は真っ黒、うん、そして目元の黒目も真っ黒、うん、で眉毛も黒いのに対して茶色のせでも浮かないですよね、うんうん、そう、黒髪にちゃんと馴染んでくれるというカラーになります。なんかね、そう、しかもさ、これ超いいのが、うん、しっかりつかないからちょうどいいのよ、うんうん、そう、ふんわりした眉毛、こうやってね、ちゃんとのせてもふんわりしかつかないの、うんうん、だから失敗ないのよ。最高じゃない、最高先生これすごいわよ、うん、なんかその赤みのそんなに出ないブラウンを作りたくて、うん、チョコレートみたいな、なるほどね、それで作ったかな。あ、チョコレートカラーなんだ。そうなの。なるほど、ちょっとビターをね。そうだよ、わかります。大人だからね、カカオのパーセンテージは少し高めでお願いしますということで逆側もね、いきますよ。はい、今日はですね、ゆみちゃんのお顔の印象をですね、少しだけ凛としたね、大人可愛いんだけれども大人可愛いの大人の部分、うん、そう、その凛とした印象をプラスするのにこの眉毛をですね、少し主張していきます。眉毛をパウダーで埋めましたら、こういう感じで、もうすっごく素敵なカラーでしょう。でもね、実はゆみちゃんのこの素敵なね、凛々しい眉毛にもですね、左右が非対称というですね、ちょっとしたお悩みがあります、うん、そう、左の方が眉毛長くない？そうなの、そう、眉尻がね、そう、眉尻が足りない、うんうん、そう、これはですね、大体の方に当てはまると思います。このビーボを持ってるゆみちゃんでも左右が非対称なんですよ、わかりますでしょ、うん、でもね、ご安心あれ、うん、あなた、こちらがすごいのよ。何？これメイベリンのね、ビルダブローっていうですね、うん、これ一本一本毛を移植できるっていうアイブロウペンシル。あー、そういうの欲しかった、欲しかった、これすごいんだから眉尻がないという方は眉尻がないところに一本一本描いていきます。毛を移植するようにスッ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 と5本追加していきました。本当に自分の毛が増えたみたいな感じするね。そうなの、そう、パウダーではふわっとさせながら、こういったリキッドアイブロウでスッスッと描いていただきますと、ふんわりしながらちゃんと自然な眉毛に見せるという方法になります。主張はあって凛々しいんだけれども、ふんわりは絶対させておく、うん、そのふんわりしながらもボケない印象にするためには、こちらビルダブロウ、このリキッドアイブロウでしっかりとその毛の主張をしていく、フェザーな印象にしていきますと、ふんわりしながらも意思の主張することができるんですね、うん、ふんわり感は手に入れたいんだけど、うん、でも眉をやらなすぎると、そうだね、ちょっとヒンソに見えちゃう、ね、そうなんですよ、そうなのよ、そう、眉毛って正直一番難しいかも、やっぱり、うん、そうだよね、そう、でもこのカラーマジでナチュラルに描けるから、ありがとう、そうなのよ、大人可愛いなんですけれども、眉毛の主張はちゃんとこのように凛々しくしておくことによってピンクがこびなく済むんですね、うん、そう、そしてここからなんですけれども、眉毛がこれだけ凛々しくなった分ですね、うん、チークは究極に可愛くして OK です。いいの？そういいんですよ、甘辛といってね、うん、どこかプラスしたらどこか引く、そしてどこか強くしたらどこか弱くする、うん、その塩梅で、眉毛をですね、ふんわり凛々しい印象にしていきましたので、チークはこちらを使っていきます。マックよ、こちらのチーク、うん、大好き、こういう色いいでしょう、ゆみちゃん似合うよそうなのよ、これがまたね、ふわっと見て、発色そんなにないの、ふんわりエアリーな感じになるの、いいでしょうそう、これはゆみちゃんが好きそうだなっていうことと、うん、今日みたいなお洋服ありますね、うんうん、エアリーなこの素材感がついてるデザインのお洋服、うん、こんな時にとても相性がいいのと、うん、もうね、温かい包容力やぬくもり、母性、そういったものをですね、プラスするためには母性だ、これで、こういったね、チークブラシに取っていきますよ、うん、大人というのはですね、チークはですね、トレンドではない、
骨格でつけてください。大人世代というのはですね、頬のトップの高いところで高揚感を出すように乗せていきます。そう、まずは今笑顔して、そう、ここの笑顔のトップの高いところに丸くではなく横に横に横に入れます。そうすると今ふわっとなってきましたね。ふわっとなりましたら、これだけだとちょっと古い印象になってしまうんですね。なのでこうしましたらブラシを立てます。立てましたらこれをですね、内側にふわっと入れていきます。そっちに？そう、こっちです。こっちじゃないのよ。こっちなの？こっちよー。そうよー。パーッとこういう感じで、そして逆側もまずはトップの高いところからふわーっと入れていきます。ふわーっと入れて横に横に、この時は外に外になんですけども、そうしてますと今度は内に内に内にです。このお花のトップのここを目指しながら、ここからここに向かってスッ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 ス、こういう感じで入れるとちょっとほてったような印象に見えるんですね。ほてりフェイス。そう、もう幸せ絶頂期って感じしますね。まるで初恋の時のような見たよ、本当なんだから。そんなに遡れる？そう、わぁ、本当じゃない？そうなの、あの初恋の時の気分、僕思い出して、ちょっと甘酸っぱい感じ、香りがして、そうなのよ。あの時の高揚感がここに引き出せるんですよ。ピュアな血色が作れる。たった一つのチークでピュア感をですね、取り戻すことができるんですよ。そして取り戻したい時はここだけじゃないの、さらに取り戻して大丈夫。何？そう、これもっと取り戻せちゃう？今度はお花のトップの下です。ここにも乗せるの。そんなところにチーク乗せる。そうよ、ここにちょんちょんちょん、そして顎にもちょんちょんちょん、もうこことここにこのピンクをふわーっと乗せるんですよ。かわいくない？本当だ。そう、お花のこの下の部分にこうやって、本来こうやって影が出るところなんですけれども、影が出るところに影を入れるともっと鼻くしょっと見えるんですが、こういった紅葉系のピンクのカラーをこの部分に乗せると、影プラスピンクになりますので、自然な血色っぽい感じになるんですよ。柔らかいし、安心感もある。そうなの、大人の。そうなの。頬のトップだけになりますとね、なんとなく若作りっていう印象に見えてしまうんですけれども、実はさらにいっぱいつける、内側にふわーっと架け橋のようにお花のトップに、そして顎にってやりますと、その頑張った感が出ないんですよ、逆にね。ね、そして次はリップ、そう、大人だからこそ唇はカジュアルなんて思ってらっしゃる方いると思うんだけども、唇ってね、センシュアルパーツなの。上唇と下唇の組織って違うの知ってる？知らない。そう、下唇って粘膜からの延長で内側から出てるのね。で、上は皮膚からの延長で出来上がってるの。そういう衝撃。知らないでしょ。知らなかった。そう、学び一つということで。だってリップってさ、例えばさ、スティック乗せたりとかするときもさ、適当にチャチャチャってやってるとちょっと色違わない、上と下で。違う違 う, そう。あれは組織が違うから。そうなんだ。そうなのよ。知らなかった。なので、でもね、お若いときって別に関係ないの、どっちもフレッシュだから、皮膚もフレッシュ、粘膜もフレッシュだから、適当に乗せても綺麗なんだけれども、40超えますと、皮膚の組織もやっぱりちょっと衰え、粘膜の状況も変わるんですよ。なのでここで使っていただきたいのがですね、リップライナーで上下が同じように見せていくっていうのがポイントなの。そう、そこで使っていくのがこちら、ローラメルシェのね、こちらリップライナーなんですけれども、今ユミちゃんのこの唇のカラーとすごくね似てるカラーになります。あー綺麗だね。そう、綺麗でしょ、でもね、もともとユミちゃんはこれこの色の、この色に若干ちょっと年輪がついただけそうちょっと私は嘘つかない。そう、もともとは桜色のピュアなピンクなんですよ、ここから少しほら年齢を重ねて ねあのちょっとしたの渋みがついてきてます、そう、それはあなた色気とも言うんですよ。あ、そう？ そう、あなたこれは大人の色気なのよそう、そう、この上にリップスティックを乗せます、リップスティックを乗せる際はですね、その美しいカラーを発色させるためには、元々の唇のカラーのですね、少しトーンダウンしたくすみの部分は少しだけ抑えていきます、リップライナーで少しだけ補正をすることによって、唇の形を補正しながら色をですねちょっと明るくしていきます。まず今リップクリームがついた状態なので、このリップクリームをですね軽く取っていきます。そうしましたらリップライナーで、大体の方はですね上唇が痩せる方が多いですので、このお山の部分、ここにちょっと追加します。5年前ぐらいの唇のボリュームに戻すと。そうだったかもね。かもぐらいね。5年前って大して変わらないように見えるからね。でこれもパーンと軽くですけれども塗りつぶしちゃうんですよ。で下もしっかりじゃないの、ほらなんとなく変わってるでしょ。変わってる変わってる。なんとなくでいいんですよ。そう、突然ね色を変えてしまいますと、やっぱり唇リップメイクがですね不自然に見えてしまうのと、時間の経過で崩れた感が出てしまうので、なんとなく変わったぐらいっていうのがまたねメイクアップをして時間の経過が経った時の美しさにもつながります。こういう感じ。明るくなった。そう、もともとこういう色だったっていう気がする、でしょ。そうなのよ、それ今思い出してんだと思う、そしてこの上にですね、これ素晴らしいリップなんですよ。こちらウープトのウォーターリーシアリップ02番のペールドロップ、はい、
これだってあなたピュアな唇にするために作ったでしょ。そうだよ、あのやっぱり粘膜感と潤い欲しいんだけど、うん、でもテカテカしすぎない、なるほど、その自然なリップを作りたいな。なるほどね、うん、ゆみちゃんはどんな時につけるのこれ。他にも色があるんだけど、うん、これは一番ナチュラルに見せたい時につける色かな。なるほどね、うん、ナチュラルっていうことは元々の素材を生かすようなってことね。そうまさにこれ大正解そうこれね、手のこれをご紹介すると見て、うん、粘膜のような、ね、感じに発色するんですよ、うん、本当に赤ちゃんの時の粘膜。そう、ね、本当にそうなの。分かります、私もこれ今懐かしい感じしますよね、40年前くらいかしら、ね、この色だったの。こうだったの。そうなんですよ、40年前。それが今ね、どす黒い唇になってまいりますの。大変ですよ、もうあなた人生はそんなね、簡単じゃないんですよ。世知辛い世の中生き抜いてきたでしょ。だから私もね、唇がこんなに黒くなっちゃってそうなんですよ。でも私はこれを色気に変えてるんですよ、うん、そうだから色気に変える一つの手段としてこのリップがあるんです、うん、そう、これをね、直接乗せていただいてもいいですし、リップブラシを使っても OK です。でも今日はですね、ちょっとカジュアルな印象にしていきたいということと、ベースにリップライナーが乗っておりますので、こちらはスタンプ塗りしていきます。リップライナーをベースに乗せましたので、ピュアな印象なんですけれども、ちょっとしっかりした印象に見えますよね。ウォータリーシアな質感とこの粘膜な印象をね、今作り出すことができたんですが、ちょっと見て、すごい粘膜系のピュアなんですけれども、うんうん、リップライナーをベースに仕込んだことによって、ちょっとだけエレガントというか、ちょっとちゃんとした感出ましたよね、うん、そうだね。ピュアプラスエレガント、これを引き出したいときにはリップライナープラスリップスティック使いです、うん、そしてカジュアルな印象に持っていきたいけれども、だらしなくは見えたくない、うん、そういった場合にはですね、先ほどのこちらのアイシャドウパレットの眉毛に使ったこちらのブラウン、うん、これを使います。大丈夫なの。大丈夫なのよ。今美しさがちょっと独立してる感じしますよね。独立感を少しだけ和らげていきます。そこで使っていくのがこちらブラウンのカラーをちょんちょん取っていただいて、うん、でこういう感じでちょっとね、リップライナーとミックスしながらオーバーリップしていきます。こうするとこれちょっとだけ抜け感出ましたでしょ。見て、本当だ、すごい。ちょっとふっくらした感じにもなるし、なのこの境目がわざとらしくない、うん、ぼんやりすることによって、そうなの、ぼんやりしてはいけないのは絶対口角なんですね。上の部分はぼんやりすることによって、うん、ちょっとだけプルンとした印象に見えるということと、なんかちょっと色っぽくなるね。そうなの、どこをぼかすかによって色気の濃度が変わるんですよ、うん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 、口角がぼけるとだらしなく見えるの、うん、けれども上唇の部分をちょっとぼかすことによって色っぽくなるんです、うん、そう、ピュアと色気の混合です最強ということで、さらに、はい、そう、まだまだ、まだ、そう、このラメ、先ほどこのブラシにね取りましたら、うん、山と山のこの部分だけにちょんちょんちょんつけていただくと、メリハリビューティー、すごいんだから。アイシャドウをプラスすることによって、うんうん、ちょっとしたちょっと遊び、ね、ゆみちゃんもね、普段ファッションだったりとかさ、うん、もちろんライフスタイルの中でいろんな遊び心をね、うんうん、求めてるなっていうのは私感じるわけ感じてた。だからメイクアップの中でも、うん、やっぱりどこかにこうやって遊び心、うん、こうやって持たせてあげることによって、うん、人は気づかなくても自分の心が喜んでくれる。そうだね、そう、面白い、いいでしょう、いい、そう、それがあなたこのねレイヤーで叶っちゃうんですよ。素敵です。すごいでしょう、うん、これで今トータルのねメイクアップ完成しました。けれどもトータルというのはですね、ファッション、そしてヘアスタイルも全てマッチすることによってお顔が生きてきますので、ヘアスタイルをチェンジしたいと思います。こちらはい、完成しました。素敵。いやもう本当にこなれ印象というのはこういうことです、うん、そう、大人になっても新しい自分を楽しんでいく、うん、今回ゆみちゃんが体現してくださったということです。可愛らしいんだけれども、うん、大人でありながらスタイリッシュであって、うん、全てのねやっぱり要素を兼ね備えているということと、うん、ゆみちゃんっていろんなねメイクの力今まで体験してきたと思うんですけれども、うん、また新しい姿で生まれ変わったじゃない、ね、そう、固定概念を覆してくるっていうか、うん、私？そう、うわー嬉しい、もう最高の褒め言葉いただきましたよそう、どんどんやっぱり凝り固まってくるその心だったりとか固定概念というものを崩していくことによって進化をし、新しい自分に出会うことによってワクワクして人生が楽しくなると思うの、うんうん、そうで、メイクアップも例えばね、今日入れたこの可愛らしいチークあるじゃない、うん、このチークでこのスタイリッシュな印象になるっていう、なかなかイメージつかない、うん、けれどもこうやって試していくことによって、うん、やっぱりどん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 新しい自分になっていく、うん、そしてユミちゃんが作られたウプトという商品も、うん、やっぱりこなれた印象だったりとか、うん、普段の生活の中でもカジュアルで楽に簡単に綺麗になれるけれども、うん、やっぱりおしゃれを楽しみたいだったりとか、うん、ちょっとしたその遊び、うん、そういったところをですね踏まえて作られた商品なので、うん、今日簡単なテクニックだったんですけれども、こうやってねすごくスタイリッシュで大人可愛いを演出することが簡単にできたんですよ、うん、ね、すごい、私のウプトがこんなに幅が広いなんて
いや本当に素晴らしいの。びっくりしてる。あとね、使いやすいから難しいことを考えなくて済む、うん、だから遊んでやってやろうっていう気持ちになれるんですよ、うん、ユミちゃんの、ね、感性が詰められたあの化粧品というのは、うん、簡単でシンプルだからこそ遊んでしまえっていう気持ちにさせてくれる、うん、そう、それをね今回私感じたんですよ。ありがとうございます嬉しい。いや本当にもうユミちゃん自身がこうやって新しい自分としてね、うん、あの表現することをね、うん、あの楽しんでますし、うん、こうやってメイクをさせていただくことによってこうやって触れてるでしょ、うん、私がする気持ちがどんどんインスパイアされてるんですよそう、だから私もメイク楽しくなっちゃうわけ。あ、だから今回はユミちゃんこういう風にしちゃおうみたいな感じでねさせていただいて、こうやって喜んでくださる、うん、それを見て視聴者の方がみんな楽しんでくださる、うん、そう、この連鎖によってみんながどんどんハッピー、うん、そしてメイクが楽しくなるっていうことをなんか義務的にやるではなく楽しんでメイクをしていこうっていう気持ちになってくれると思うんですね、うん、今回のこの企画本当にメイクってこんなに人生を豊かにしてくれるんだ、うん、年齢を重ねることがこんなに楽しいんだっていうことをねユミちゃんが表現してくださると思う、ね、ヒロさんのテクニックも本当にすごいんだけど、うん、でもメイクってもっと直感で楽しんでもいいんだなっていうのは、うんうん、今日改めてそうね、うん、そう、直感ってとても大切なのが、うん、やっぱり自分の気持ちに正直になるっていうことがすごく重要、うん、あ、どうしよう、人が見てるから、人がこういうふうに思ってるからかも、うん、もしかしたら年齢重ねたから私なんかと思ってる方、うん、そう、その考えをやめていただく。もう本能のままに、もう自分が可愛くなりたかったら、自分がこの化粧品を使いたかったら、そう、それは全然自由であって、うん、メイクアップっていうのを落とすこともできますので、うんうん、やっぱりトライをしていく、これがとても重要だなと思います。そうだね、うん、恐れることなく。そうなの、みゆみちゃんの人生のようにそう本当にそういうことです、はい、視聴者のヴィーナスたちもですね、本当に今日の動画で楽しんでいただけたとともにですね、うん、あ、なんか年齢重ねるって楽しい、なんか年齢重ねてみたいって思っていただけたと思います、うん、私自身も本当にゆみちゃんから今日ねその気持ちをね汲み取らせていただいて、嬉しい。あ、私もそうやって生きてやろうなんて思いましたよ、ね、うん、もうそんなこんなであなた今日の動画がいいと思ってくださった方はいいね、高評価ボタン、そしてチャンネル登録をしていただきまして、下にコメントいっぱいいただけたら嬉しいです。それでは次回の動画でお会いしましょう。またねー。またねー。